それではご紹介いたします。青井香織さんと工藤彩乃さんです。おはようございます。おはようございます。よろしくお願いします。よろしくお願いします。春だから華やかにということですけども、はい、華やかですよね。そうですね。お着物よく見るとこれありがとうございます。お三人が皆さんお着物ですからね。はい、それぞれやっぱり ね、あの着物と歌をに合わせたお衣装でしょうから、はい、そうですよね。そうです、はい、この季節桜ですよね。はい、はい、そうですね。で私の田舎も松前城の桜は綺麗ですけど、はい、皆さんの地域ではどんな桜が？はい、あの私は愛知県の西尾の出身なんですが、西尾市の吉良町なんです。吉良といえばあの吉良の殿様があの出身なんですが、あのそこには吉良の殿様があの町民思いの方でございまして、あの結構水害が多かったんですよね。その水害から守るためになんと一晩で堤防を作って大洪水にならないようにしたという黄金堤という、別名一夜堤と言われるところが桜の名所になっておりまして、はい、今でもそこには吉良のお殿様の銅像というか石像というか像がありまして、はい、そこで皆さん桜をめでております。はい、いいですね。聞いてみないとわからないもんですね。はい、そうですね。はい、はい、じゃあ工藤さんは。はい、あの山田はあの桜っていうと、まあ、いろんなところに咲いてるんですけど、まみがさき桜ラインっていうところが一番あの人気スポットで、車とか持ってるとそこをずっとこう走っていくと、うん、もう両脇がずっと桜なんですよ、うん、でそのせいでいつも渋滞にはなってしまうんですけど、ものすごいデートスポットでもありますし、うん、長い距離なんですよ、うん、2.3キロ。すごいですね。桜並木。そうなんです、はい、ぜひ皆さん旅行に来てくださいね、落ち着いたら。そうですよね、はい、ほんとほんとこの時期ぜひね、うん、おいでいただきたいなと思いますけど、はい、お二人とも桜のこのテーマにした歌があるということなんですけども、はい、葵さんは。あ、私はまさしく桜をモチーフにした歌で、はい、夢桜という歌があるんですよね。工藤さんは？はい、私は大阪花吹雪という楽曲で、桜という歌詞は出てこないんですけれども、うん、花吹雪というとやっぱり皆さん桜をイメージしてくださいます。そうですね。はい。一節いかがですか？あ、よろしいですか？うん、やった。あの、この夢桜を歌うときには、必ずお客様がいらっしゃったら手を振っていただくんですが、両手で、うん、桜の花が匂い咲く春の空という感じで、本当にあの桜の歌なもんですから、はい、ありがとうございます。工藤ちゃん、はい、ぜひ皆さんお手拍子お願いします。咲いた咲いたよ花ざかり、恋の大阪花吹雪。はぁ、あ、いいですね。お酒がなんか進みそうな歌、ね、ありがとうございます、うん、とてもいいです、はい、はい。まあ、そんなことで2人の共通点もいろんなことを伺いました、はい、では新曲についてお話を聞きたいと思います、はい、あの彩乃さんの新曲はどんな歌ですか？はい、この作品は金沢出身の小説家泉鏡花さんという方がお書きになった義血狂血という小説が題材になっておりまして、うん、私が歌を歌うことで物語の中に出てくる2人が無事に幸せになったらいいなって、結ばれるとか恋に落ちるとかは書いてないんですけども、きっと辛かっただろうなと思って、来世では幸せになったらいいな、そんな気持ちで歌ってます。それでは工藤彩乃さんにここで歌っていただきましょう、はい、ありがとうございます、はい、よろしくお願いします、はいはい、ママに
ならない、この世の嘘を工藤彩乃さん、白糸恋情話でございました。さあ、続いてまいりましょう。はい、はい、春にまた行きたいな、うん、やっぱりこれですね。あー、釣りですよ、皆さん釣りですよ、これ釣りいいですね、駒回し、はい、頑張ってください、はい、はい、ということでね、はい、新型コロナでなかなか旅行に行くことできませんけど、はい、工藤さんは行きたいところあるんですってね、はい、3年ぶりにベトナムとかまた海外に行きたいなってすごく思います。3年前にじゃあ行かれたんですね、ベトナムに。そうなんです、お仕事をいただきまして、で海外さ行くって言っても私、うん、ほとんど上京するまで山形から出たことがなかったので、まず身分証明書もないし、パスポート取らんなねってなって、であれ免許もないんですか。免許もないんですよ。あ、自動車の免許持ってないの。そうなんです、健康保険証しかなくて。健康保険証でこれで手続きさ行ったんですよ、で5年と10年と選べるって聞いて、いやまだ手続きくんのめんどくさいなと思って10年にすっかなってマネージャーさんさ言ったんですよ、やめとけ川から顔が。あー、なるほどね。なるほどねじゃないんですよ。えなるほどねじゃないんですよ。いや5年経ったらやっぱ変わりますからね。いやいや10年ともっと変わりますからね。失礼なんですよね、その言葉がね。あ、ごめんなさい、すいません。女性は特にとかって言うんですけど、なんちゅうこと言うんだこの人はと思って10年後もどんな私ですかね変わらないんじゃないでしょうかね。あ、棒読み。それでは青井香里さんがまた行きたいところ。結構伺ってるんですけども、今回の新曲に合わせて長野県の諏訪湖なんですけども、諏訪湖はですね、冬になりますと御神渡りという現象ができるんですよ。でもそれってなかなかできる年が今ないんですよ。で今年できそうになったんですね。できそうになって氷と氷がせり上がってできそうになった時に強い風がわーっと吹いて、それこそ流氷が岸に打ち寄せられるような状況になってしまったんですけれども、ぜひこの御神渡り、実際にできた御神渡りをできた年にできたらすぐこう行ってみたいなと、何が何でもあずさの列車に乗って、ロマンがありますからね、
思ってるんですよね。長野は近いようですけどちょっと遠いですもんね。そうですね、2時間ちょっとかかりますでしょうかね。はい、それであのご趣味で、はい、なんか新しいことをされたのね。ご朱印デビューをさせていただきまして、お持ちいただいて、あ、お持ちいただいてですね。持ってきちゃったんですけども、おどれどれ、お、素晴らしい。うん、あ、諏訪大社って4社あるんですよ、実は。はい、で、あの上社に2つ、下社に2つということで、あの4つで、今年はあの実は諏訪大社で7年に一度行われる御柱祭の年なんですね。ただ木落としはちょっと残念ながらコロナ禍ということで行われませんでしたけども、うん、来月の5月には立て御柱ということで、諏訪神社の四隅に御柱を建て替えるという、素晴らしい神事がありまして、でこの4つ全部回って満願をいたしますと、あのプレゼントがありまして、え、もしかして、持ってきちゃった、もしや、あら、お財布をいただけるんですよ。はい、4つ回った方だけに。なので、あの皆さん、こういった御朱印を集められている方、ぜひ長野県の諏訪湖の諏訪大社行ってみてください。はい、青井香里さんの新曲、ここでお話を伺いたいと思います。ありがとうございます。どなたでしょうか。はい、あの先ほども言いましたように、まあ、御神渡り、なかなかできる年とできない年とありますけれども、そういった御神渡りを織り込んで、また7年に一度行われる今年の御柱祭も織り込みながら、まあ、結局、愛する人を極寒の、寒い諏訪湖で待ち続けるという、そんな心の強い女性の物語でございます。それでは青井香里さんに新曲を歌っていただきましょう。諏訪の御神渡りです。どうぞ。
埋もれて立ち尽くす。